きます。よいしょ。ポジティブ。よいしょ。腰も悪いでしょうから、関節ですね。皆さん、血流症候があってね。で、この左単下肢に切り替わってます。よいしょ。よいしょ。よいしょ。関節がやばいね。はい。回線。そうすると関節を取ったらポジティブに戻ってきましたので、ケースありますかと。PI ありますかと。PI はあります。PI、IN ありますか。あります。PX をして揃います。PI、IN がありますので、もうちょっと下げて。外に向かって。で、ちょっとごめんね。速報があります。右。持っていきたい側を組ませて、仙骨速報。で、大きく吸って、はい。下半身ボロボロやな。上下方。よいしょ。仙骨のねじれが強かったんで、ちょっとね、L5 だけ。L5 が LP を起こしているので、じゃあ大きく吸って、はい吸って、かやます。よし。ここまでやっとけば、じゃあ顔でテーブルを押して、はい。大丈夫。顎引いて、OK。ダメ。熱い。熱い。よいしょ。ダメ。よいしょ。ASRP ですね。前に上がって横にずれて後方しているということで、よいしょ。じゃあごめん、一回右に座ってもらってもいいですか。ここに座ります。よいしょ。上に行きます。もうちょっとだけ右に。では、このまま横に倒れます。ちょっと下に下がれる。前にね。よいしょ。
AS でこう来てこっちに行ってるので、接触して証拠で接触したらトルクを加えて持ってきて、ドクターが向こうにいてアジャスト。すげえ顔がマグロリルコイルと大体1分ぐらいこのままで、糸入れてください。関水はね、ターングルコイルが動きやすいなと思います。じゃあ、つぶせになりましょうか。トルクリリース持ってる方、トルクでも十分。もう一度上上がりますからね。よし。あ、完璧。じゃあ、顎引いてもらってもいいですか。はい、結構。顎上げて、はい、OK。嬉しくだけね。よし。そうか。よいしょ。ここですぐに行きましょう。大丈夫。肋骨。大丈夫。で、今回症状が下肢なので、強要離後部ぐらいまでチェックしておいた方がいいね。大丈夫。大きく吸って、はい、吐いて、そう、はい、吸って、はい、吐いて、そう、はい、吸って、はい、吐いて、そう、よし、さて、ここからね、足の検査をしていきます。